こんにちは。今日もいい日が燃えてます。今日はね、これ今カルデラみたいになってるけど、これを平坦な状態にしようと思います。あとは片付けられるやつできるだけ片付けてってとこですね。よいしょ。いい日です。いい日。煙い。はい、これがビフォーです。このカルデラ状ね。このパパイヤも切らなきゃダメですね。はい、では始めましょう。はい、終わりました。はい、こんな感じです。こういうね、クレーター状というかカルデラ状というかなってたのを全部平坦にしました。よいしょ。いい日ですね。これパパイヤ見えますか？ね、あそこにあったパパイヤをくべました。もう火がついてるんでね、切ったばっかりのパパイヤでも放っとけば自然にいつか燃える。1、2時間やればきれいに燃えるでしょう。そんなかかんないかな。3、40分までは燃えるんじゃないかな。だからね、緑のやつ半分と、ここ見えます、この完全に枯れたようなやつ、あるいはこういう薪タイプの木、これは建築の廃材ですけど、こういうものとか薪タイプの木とか半分、その燃えやすいもの半分と燃えにくいもの半分を交互に足していけば全部きれいに燃えてくれます。いや、火って本当にいいわ。他に何にもなくてもこれだけで癒される。音楽聴いてるよりもね、テレビ見てるよりもね、 YouTube 見てるよりもね、こっちの方が好きですYouTube は YouTube でむちゃくちゃ楽しいんですけどね、いろんな人の上げた YouTube ビデオあり、映画あり、ドラマあり、英語の勉強あり、タガログの語の勉強あり、何でもありですからね、すごいたくさんあって、探せば本当にいくらでも楽しめるものがある。すごいわ YouTube って。テレビなんかいいじゃないですよ。もうあっという間に、あとそうですね、数年もありゃテレビを圧倒的にしのいで YouTube が次のメディアになるんでしょうね。その次10年か20年で何が出てくるか楽しみですね。いつかスター・トレックのようにホロスイート、ホロデッキっていうのが出てきたら最高なんですけどね。その部屋に入ると、なんていうのかな、コンピューターシミュレーションなんだけど手で触れる、食べることもできる。で、例えばスカイダイビングとかもできちゃうという、そういう世界が部屋の中にあって、部屋ですよ。例えばそうだな、10畳ぐらいの部屋しかないのに、何百メートルの、例えば武道館とか、何でしたっけ、東京の一番大きいとにかくすっげえ大きい野球場みたいな、そういうものと同じ機能を果たすんです。で、その中で
例えばもう極端な話、恋人を作ってでね、その恋人も自分でプログラミングできるから、好きな顔、好きなスタイル、好きな性格、好きな人格すべてプログラミングして、でその人と恋人になって、その人ともう極端な話、結婚して子供作ってみたいなことまでできちゃうわけですよ。しかも手で触れるんですよ。全て感じることができるんですよ。そういうまあなんていうのかな、別の世界がそこにある。例えば現実の世界と夢の世界が今ありますよね。それと同じように現実の世界とホロスイートの世界、ホロデッキの世界があって、でその中でもう疑似体験じゃないんです。全く体験できるんです。全てが体験できるんです。で例えばそのギャングとの闘争シーンとか、ヤクザとの格闘シーンとかをやったとして、自分が切られて相手を切って、で相手を殺してっていうことも経験できる。でも相手はそのただのっていうか、なんていうのかな、プログラミングとバリアでできている存在なので、死なないわけです。血を出して死んだふりをしてもロボットと一緒で死なないと。でこっちが自分がその撃たれて、あるいは切られて血を流して死んでも、その時の経験はできるけど、でもボタンを1個押せば元の自分に戻って、血も出てない、怪我もしてないっていう、そういう、もちろんね、これ安全装置を外すってこともできて、その中で本当に死んじゃうってこともできるわけですけど、安全装置を外さなければ実際の死が体験できて、でも自分は死なないと、そんなことまでできちゃうのがホロデッキ、ホロスイート。でもいずれその世界に行くんでしょうね。スター・トレックというテレビ番組、アメリカの1980年代だったかな、70年代から80年代90年代にかけてものすごく流行った。そのスター・トレックの中に出てくるそういう体験型、もう完全体験型ゲームっていうんですか。しかもそれを自分でストーリーまで組み立てることができるっていうね。いずれそっちの方に向かうんでしょうね。そういうものができたら、もうそれこそもう天下無敵でしょうね。その後スター・トレックの後いろんなドラマでそういう世界が開発っていうか展開されてますけどね。それまではせいぜい僕は焚き火とフルーツ栽培を楽しみます。そうですね。あとは釣りもフィリピンで楽しめるから、向こうの方が釣れればいいんだけど、結局ここ奄美大島はそんなに釣れなかったんでね、ほとんど。東京の方がシーバスが釣れるんで、ずーっと釣れる確率は高いです。ポイントを知ってて、ある程度上手なら30分から1時間に1匹は4、50センチが釣れますからね。はい、では今日はこの辺にしましょうね。最後はまた焚き火をお楽しみください。ではまた次回、さよなら、バイバイ。はい、これがビフォーです。このパパイヤのある状態のカルデラ状、こういうね。そしてはい、これがアフターです。この辺を全部平ったくして、で焚き火も全部終わったら、この長方形状のこう山になってるのもこれも全部平ったくします。はい、ではでは。よいしょ。
煙がすごい。